10月初旬日本列島に猛威を振るった台風19号東京・世田谷区を流れる多摩川が双子多摩川駅周辺で氾濫しました今日は台風19号が残した大きな爪痕をお伝えします多摩川の周辺には台風の影響で流されてきたものが。 たたくさんありました一日も早い復旧を心よりお祈り申し上げます。